止められた。ママすごい。出るの怖いな。怖いの？後ろの左右が見にくい。隣近いね。バックするのが怖い。あなた、いつまでぐじぐじうだうだそこで言ってるんですか？ドーンしますよ。モグロさん？キャラ間違えた。で、どうやって出ればいいの？大丈夫、ちゃんとした理論があるんだよ。あ、パパ。知りたい。じゃあ今日は前向き注射の脱出の勉強しよう。コタ、あの魔法お願い。わかったパパ。カバさん、解説の世界に連れてって。うわー。今日は前向き注射の脱出について勉強しましょう。葵さんのように前向き注射の脱出が怖い理由には2つあるんです。1、左右から出てくる人や車が見えない。2、ハンドルを切るタイミングがわからない。それぞれ解説していきましょう。まず1つ目の左右から出てくる人や車が見えない。これはもうどうしようにもないんですね。前向き駐車の宿命とも言えます。前向き駐車の脱出はどうしても左右の車が壁となって人や車が見えなくなってしまうんです。ここでできることはただ一つ。一気に出ないこと。ブレーキに足を乗せ、クリープ現象を利用してゆっくり出るしかないのです。特に危険な場所は両隣の車の先端からお尻を出すとき。歩行者や車から見えにくいし、ブレーキが遅れてしまえば即ぶつかってしまいます。だからそろりと動いて両隣の先端からお尻を出すんです。まず最初に自分は動きますよと周囲に知らせてあげることが大事なんです。ただしここで気をつけたいのは隣の車の動き。ドアを開けて出てこようとしていないか、隣の車も出庫しようとしていないか、必ず両隣の車内を確認してから動き出しましょう。この視覚問題、防衛策としては、大きな車の隣、バスやトラックの横などには止めない。駐車場の角やゼブラゾーンの横など、空間のある場所の横に止めることで、自分の視界を確保することが可能になります。2つ目、ハンドルを切るタイミングがわからない。これはハンドルを切り始めた時に前がぶつかるかもしれないという不安に駆られ、なかなかハンドルを曲げられない状況です。車というのは後ろのタイヤを結んだ中央を軸にして曲がるようにできています。車は前後に移動しながら曲がるので、フィギュアスケートやコンパスのようにその場でくるくるっと回転することはできないんですが、それでも車の前方に行けば行くほど左右に動く幅は大きくなるんです。前向き駐車の脱出が難しく感じるのは、車の前方に行けば行くほど左右に動く幅は大きくなるためで、ハンドルを少し切っただけでも前方が大きく触れ、横の車に急激に近づいてしまうからなのです。では、どの地点までまっすぐ下がれば左右の車にぶつからずに済むのでしょうか。それは外側の車の先端と自分の車の先端が一直線に並んだら、ハンドルを切ってもぶつからないことになります。なぜぶつからないのか、先ほどの法則をもう一度思い出してみてください。車は後輪の中央を軸に曲がるんでした。車の上にある赤い丸はこの車の軸。赤い大きな円はこの場所でくるくるっと回転した時にぶつかる場所を示しています。もしこの車がこの場所でフィギュアスケートのようにくるくるっと回転したとしても、どうやっても外側にぶつかりようがないんです。こうやって上から見てみれば、隣の車の先端と自分の車の先端が揃うまでバックすれば、どうやってもぶつからないのがわかりますよね。厳密に言うと、車はその場で回転なんかできないですし、実はもっと早くハンドルを切ってもぶつからないんです。でも運転の苦手な方というのは基準があると安心できますよね。だから隣の車の先端と自分の車の先端が揃ってからハンドルを切ればぶつからないよと説明しているんです。皆さんも薄々感じていると思いますが、前向き駐車の脱出は外側の車との距離がとても影響しているんです。隣の車がめっちゃ遠ければ、いくらハンドルを早く切ってもぶつからないですよね。ところが隙間が1ミリしかなければ、先ほどの外側の車の先端と自分の車の先端が一直線に並ぶまでハンドルを切ることはできないんです。前向き駐車の脱出は、外側の車の先端と自分の車の先端が並んだらハンドルを切って OK。さらに隣の車との隙間があればもう少し早めに切れるという法則が成り立つのです。運転が上手な人はこの法則が自然と身についているので、まっすぐバックせずにゆっくりとハンドルを切りながら外側の車との隙間貯金を食いつぶして曲げていきます。
そして外側の先端と自分の先端が並んだらハンドルを思い切って脱出をやっているんです。ちなみに内側の車については、車の先端が同じ位置にあればハンドルを切っても内側にぶつかることはありません。では前向き駐車の脱出実践していきましょう。まずは横の隣の車が出る可能性がないかを確認します。そして後ろに下がっていくんですが、後ろの様子を見て飛び出してくる人が歩いてきそうな様子がなければバックをしていきます。この時におすすめなのが後ろの歩行者と車に集中したいですよね。ハンドルを曲げながらバックしていきたいんですけれども、横の車は動きません。ですのでだいたい車がぶつからないだろうぐらいなという感覚でハンドルをまず緩やかに曲げちゃうんですね。そして歩行者が来ないかに車が来ないかに集中をします。そして来ないなと思ったらゆっくり下がってって前が抜けたらハンドルを思いっきり切って旋回をする。この順序でやればハンドルをまっすぐにするよりも前向き駐車の脱出はうまくできます。そろそろ現実の世界に戻ろうか、コタ。カバさん、ありがとね。またね。ビビー。うわねえコタ、その魔法どこで手に入れたの？沖縄の子供の国、カバさんにお願いしたら青く光ってこのカバさんが降りてきたの。これでママも前向き駐車は怖くないね。うん、人と車に気をつけてゆっくりね。ママ、カバさんみたいだね。わーははははははは。